那么这期视频呢，我们来听一下修正版的 PDX 镭射生化器，它里面的全部音效。首先翻到后面啊，看到这个 R 标志，确定我手上这一把是一个修正版啊。这款产品呢是有台词模式和通常模式两个模式的，区别呢都只有变声前的音效。所以这次在演示变声音效的时候呢，我们就直接拿台词模式来演示。首先开机听一下通常模式。好，然后直接切台词模式。知らずを幸せになってほしい人がいるからね。ちやほやされてその気になっちゃって。これだからお嬢様はたとえ世界中が敵になろうとも俺は君の味方だ。そこのお嬢さん忘れ物。私はベロバジャマトを支援しているスポンサーよ。はあ、このジャマーガーデンもう使い捨てね。人間がみんな不幸になるゾクゾクするような世界を私に見せて。はあ、いいわ、まとめてかかってきなさい。いつかあんたと同じ墓に入ってやるから。私はベロバジャマトを支援しているスポンサーよ。すごい面白すぎるよギーツ。好，然后来听变声音效。俺が求めているのは感動だ。しらけさせるなよ。はあ、エース、君の因縁の相手だ。素晴らしい戦いを見せてくれよ。ゲケラセット。変身変身。レーザーオン。ゲケラローディング。レディーファイト。フィニッシュ
レーザーオン。レイズライザーには理想の自分をデザインする力がある。だから君を少しだけ俺色に染めさせてもらったよ。さあ、ここからがハイライトだ。